今日の MVP、吉田か近藤、いや、たっちゃんか、ヌートバーやろなの。Y はヌートバー、こいつが攻守で流れ変えた。吉田正尚、ヌートバーやろ、あの守備はマジで流れ変えた。世界の正尚、村神様の威圧感で韓国は萎縮した。ダントツやな。はえ、こういうのってとりあえず大谷に入れるものだと思ってたわ。ダルビッシュ票入りすぎやろ。売ってるやつが多すぎんよ。ほぼ全員や。ヌートバー、近藤、大谷、吉田、1、4番までが強すぎる。今日は8、9番が機能しまくりやから切れ目がなさすぎてやべえな。やっぱ牧、村上だけ乗れてないな。ヌートバーと吉田正尚の2人でええやん。近藤も捨てがたいし忘れちゃいけないのは源田の四球盗塁も中野のスリーベースも。ヌートバーいらない。吉田いらない。近藤いらない。これ言っていた連中は何者なんだ？流れ変える攻守に1点目のタイムリーやからな。リードオフマンっていう言葉がこいつより似合うやつおらん。近藤は2回のホームは悪送球が印象悪いから、吉田かヌートバー。タイムリーでも守備でも流れを変えた達人。強すぎる。ご視聴ありがとうございました。他の動画もぜひよろしくお願いします。